で、席をお立ちにならないようお願いいたします。右に曲がりますので、お立ちのお客様はご注意ください。左に曲がりますので、お立ちのお客様はご注意ください。次は泉町。どうかいたします。発車します。ドアが閉まります。右に曲がりますので、お立ちのお客様はご注意ください。右に曲がりますので、お立ちのお客様はご注意ください。走行中は危険ですので、席をお立ちにならないようお願いいたします。VR 旅行者の VR 太郎と申します。2020年春、国領館最新公演でドタバタ VR 旅行など4つの大会アトラクションがデビュー。毎日ドタバタと連続なんが皆さんご覧にしております。止まります。ご乗車ありがとうございました。左に曲がりますので、お立ちのお客様はご注意ください。左に曲がりますので、お立ちのお客様はご注意ください。発車します。お立ちの方はつり革、手すりにおつかまりください。右に曲がりますので、お立ちのお客様はご注意ください。発車します。お立ちの方はつり革、手すりにおつかまりください。右に曲がりますので、お立ちのお客様はご注意ください。皆様にお願いいたします。走行中の車内の移動は大変危険です。バスが停車してから席をお立ちください。総合内科、健康診断、予防接種、産業医の胃腸坂クリニック。胃腸坂クリニックへおいでの方は、ここでお降りください。水戸結成ホテル前、水戸三井ビルディング1階にございます。
ご注意ください。右に回りますので、お立ちのお客様はご注意ください。ご乗車ありがとうございました。次は終点水戸駅。お忘れ物、落とし物のないようご注意ください。皆様にお願いいたします。バスを降りてからの校内横断は大変危険です。階段をご利用ください。茨城県近代美術館では作展平山一行展を開催中。戦後の日本画壇を牽引した平山郁夫の作品とシルクロード各地の取材で平山が夫人と共に集めた彫刻や工芸品により平山夫妻の歩いた道をたどります。